6分でわかる魚津城の戦い。1、上杉謙信の死後、上杉氏は後継者争いの影響で弱体化し、支配地域拡大どころではなくなってしまいました。そのタイミングを狙って柴田勝家をはじめとする織田北陸軍は加賀の国を平定。その勢いで越中の国に侵攻しました。織田軍は富山城を攻略した後、魚津城攻略に取り掛かります。魚津城は越中の国の東にあり、越後の国との国境近くにある城です。ここを織田軍に攻略されると、本拠地である越後の国が危うくなってしまいます。織田軍は勝家、前田利家、笹成政など4万の軍勢。対して魚津城の上杉軍は中条景康など4000の軍勢。数の差で圧倒的に劣る上杉軍ですが、この城には景康を含めた強力な将10人がいます。景康たちの必死の抵抗により、この戦いは数ヶ月にわたり続くことになります。